ターワールドチャンネル。8月12日時刻は5時を回りました。今週もスターワールドチャンネル聞きに来てくれはって、ほんまおきに。この番組はスターワールド株式会社がお送りしております。パーソナリティは私、佐藤理央と三戸恵里、リモートでラジオを進めさせていただきます。ここからの提供はスターワールド株式会社、一般社団法人未来プラス社、ハラコちゃん T シャツファミリー、大自然クラブの提供でお送りさせていただきます。FM ギノワンではツイキャスと YouTube で映像と音声をネット配信しています。ツイキャスでのコメント参加もぜひよろしくお願いいたします。では今週も17時56分までお付き合いください。はい、よろしくお願いします。ということでね、今週も番組前からツイキャスのコメント皆さんありがとうございます。ありがとうございます。はい、高坊さん、武蔵さん、ワッフル坊やさん、石ころさんと。はい、武蔵さんから2週間ぶりの生放送お疲れ様ですとね、先週ね、沖縄大丈夫だったんでしょうかっていうぐらい、もうこちらでニュース見てたんですけども、木が倒れてる映像で、なんか横殴りの雨の映像を見てて、大丈夫なのかなと、何回も山内さんに大丈夫ですかそちらはっていう。LINE をさせていただきながら、番組はね、ちょっとお休みになっちゃったんですけど、今週からもね、また元気にやっていきたいなと思っておりますので、お願いします。台風7号は近畿地方に上陸する模様と高尾さん書いてくれてはるんですけど、来週のね、15、16あたりぐらいにこっちにも来るようなことを言われてるんですけど、結構ね、関西それることが多いんですよね。こう。だからこう、それてくれないだろうかと、願ってはいるんですけども。はい、リオさん気をつけてとありがとうございます。はい。でね、こう番組はこう前半と後半を分けて、前半は社会貢献と愛を大きなコンセプトに、社会、人、子供のために何か私たちにできることがあるのではないかを見つけられるようなね、コーナーにしていきたいと思っております。で、後半は、エリちゃんのね、魅力が存分に伝わるような、そしてね、はい、またツイキャスを使用した参加型のラジオになっておりますのでね、こう皆さんとコミュニケーションが取れるような、ラジオをお送りしていきたいと思いますので、よろしくお願いします。ということで、まあ、早速もコーナー入っていっちゃおうかなと思うんですけど、はい、今週のスペシャルコーナーは、月刊保育ワールドです。ではね、あやさん、松本さん、よろしくお願いします。ということで。お願いします。はい。はい。はい。では、シングルが流してもらおうかな。ホイクワールド。じゃあ、はい、ジングルが流れました。はい、リスナーの皆さん、お元気でしたか？8月の月刊保育ワールドスタートします。本日のお相手は、未来プラス社の松本と、はい、福島彩です。はい、今日はね、ドキドキしながらね、ジングル鳴るかなと思って、よかったです。そしてリオさんがね、最初にお話ししてた、こう台風ですよね、私たちもすごく心配して、今日はできるかな、生放送と思ってたんですけども、暑い、関東は。暑い、暑いですね。もう暑いです。ね、と言っても、来週の15日ぐらいにね、来そうなので、ここでね、ちょっと、まだまだ心配していかなければいけないかなと思います。それでは、今月も月刊保育ワールドスタートさせていただきます。先月ですね、7月、こちらの方は、保育の本当のお話ということをね、私たちの方で、お伝えしました。で、重要ポイントね、覚えてらっしゃるかな？対処療法ではなく、体質改善するべしって、最後にね、こう、あやさんの方から一言、と出ました。そして、今月なんですけど、今月は、保育の質の改善するなら、
これはね、対処法だったので、今月は、子供の主体性の保育の本当ということで、今日は、これは、あやさん、熱く語りますよね。はいはい。もう、なんかね、いつもいつも、私たちが、現場といろいろなところで、なんかこう、訴えていくことを、ついについに、放送で、出しちゃおうというような感じになってしまいました。はい。ですので、こちらの方でお聞きになれて、ちょっとコメントなどね、ありましたら、送っていただければと思いますので、そちらの方もお答えしていきたいと思います。で、ここからはね、まずフリートークということなんですが、はい、この子供の主体性についてっていうところですよね。そこのところから入っていきたいと思いますので、あやさんの方からお話をしていただきます。お願いします。はい。ではではね、今日はね、リオさんもね、いるし、エリさんも参加してくれたので、まあ、まずちょっとこう、保育っていうようなところで、今私たちのこのよく言われる保育っていうのはどういうふうになってるのかな、どういうふうなこう考えに基づいて子どもたちって保育されてるのかなっていうところの説明からなんですけれども、まあ、ずっと本当に保育の世界ってなかなか何十年も変わらずやってきていて、同じもう本当に古い考えのまんま今に至っているっていうところでやってきてたんですけれども、うん、やはりこのまんまじゃいけないよねというような動きがちらほらあちこちで、まあ、起きて、で、2017年3月に保育所保育指針というものがいろいろなこう法律があって、そこの法令の中が改正されたんですよ。で、大きく子供を育てていく、子供を健やかにね、育んでいくためには、何が大事なのみたいなのが、この保育指針の中にいくつか新しく盛り込まれたりっていうようなことがあったんですね。で、その中ですごく注目したかったのが、子供の主体性の重要性っていうのをすごいこう歌っていくような、そういうような指針になったんです。で、子供主体性、聞くとね、なんかこう、お二人はどうですか？子供主体性って聞くとどんなイメージが湧きますか？子供主体性だから、主人公みたいな。子供中心に考えられた。なんか難しい。きっとね、二人とも小さい時にはね、その主体性っていうよりも、まあ、幼稚園だったりとか、保育園だったりとか、どこか通ってたと思うんですけれども、その時って、先生に今日はこういうことやりましょう。じゃあ、こういうふうにできるかな？はーい！みたいな感じで、まあ、先生に言われたことをやるっていうような、こういうような、幼児教育を受けてきたと思うんですけれども、その中でじゃあ、主体性がどこにあるのかなっていうと、大きな集団になればなるほど、ゴールが決まってる。こういうものを作りたいとか、こういうふうにしてほしいっていうような、大人側の思惑だったりとか、気持ちだったりがあるので、どうしても主体になってくるところは、大人、こう、みんな動かしていく方の先生が主体になって組織を動かしていくっていうことが多かったんです。だけれども、保育指針、新しく変わった保育指針の中では、子供が本当にそれやりたいの？とか、子供の気持ちっていっぱいあるわけだから、一個のゴールじゃなくて、たくさんゴールがあってもいいよね、みたいな、うん、すごくね、幅を持たせてくれるようになったわけですよ。うん。これを、尊重するようにという。まさにまさに。はい。そうなってくると、なんか、あら、じゃあ子供たちの、なんかこう、作品一つ撮ってもね、一個の作品だけじゃなくて、いろんな風に、同じものを使ってもこんな違うんだって、なんか楽しいね、なんか、こう、結果が見えてきそうなイメージが湧きますよね。で、私たちも、あ、子供主体の保育っていいよね、憧れるよね、なんて先生たちにもよく言います。ところがなんですよ。ところがあるんですね。もうところがあるんですよ。今ね、あやさんと話してくれたのは、本当に基本のね、ところで、あ、こういうあるべきだね、とか、子供にとってっていうことを話したんですけど、こちらは言われているんですけど、じゃあ現実はどうなのかっていうのが、今日の本音の部分ですよね、あやさん。そうです。もうね、ここね
ここが、結構お母さんたちね、この FM 聞いてくださってる方の中には、うん、お子さんをね、実際育ててらっしゃるお父さん、うん、お母さんとかもいると思うし、うん、おじいちゃん、おばあちゃんなんかもいると思うんですけども、なんかその主体性を大事にする保育指針に変わったっていうと、うん、自分の子供やお孫ちゃんたちがね、すごい一人一人の個性を大事にされて過ごしてるんだろうなって、こうイメージ湧くと思うんですけれども、うん、まあね、それがね、そうでもないというところを、ちょっと残念ながら言わなきゃいけないんですよ。というのも、今年、まあ、さっき2017年の3月にね、こういうような新しい、こう、保育指針に改正されたってお話ししましたけれども、まさに2023年、今年の1月から2月の間の、まあ、この1ヶ月間の間に、NSA とね、玉川大学という学校で、全国の幼稚園とか保育園とか子ども園とか、まあ、1000以上、1062円に対して全国調査を行ったんです。それはどんな調査かというと、この子ども主体性を大切だ、重要だっていうふうに思っている園はどれぐらいありますかっていうところで、これね、もちろん子ども主体性の保育、みんな憧れてますしね、先生たちもうんうんって思ってるから、これに関しては子ども主体性の重要性っていうのはなんと 99.7%、 ほぼ 100% に近いぐらい、子ども主体の保育っていうのはもう大事だっていうのは分かっている。はい、よかったよかった、ね、これはもう、ね、そこまではよかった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 そうで、子ども主体に、ね、した保育を実現しようしたい、私たちはそれを目指してますっていう人たち、現場のいわゆる先生たちのお声です。これも実に9割以上みんなが大事にしたいって、ああよかったよかった、僕もまた嬉しいです。嬉しいです、はい、そう大事だっていうことも分かってるし、そういうふうにしたいっていうこともみんな 90% 以上がね、そう思ってる、うん、心一つじゃないですか、うん、そうですね、心がどっぽいですよ。はいはい、残念ながらやっていきます。こっから実現できてる縁、これです、うん。実現できていると。今、1000ぐらいね、今、回答答えてくれてるわけですよ、うん、はい。実現できてるって言った絵は、うん、さあ、どれぐらいでしょうっていう。どれぐらいだと思いますか。半分はあってほしいですよね。せめて。あって、あってほしいね。私もそう思う。うん、あってほしい。エリちゃんどう？どう？私も半分ぐらいはあってほしいなと思うけど、お二人の反応的にもうちょっと大変だなっていう。そうだ。そうだ、そうだ。2割というコメントが来てます。おお、すが、素晴らしい。おお、すが。坂本さん正解ですよ。坂本さん正解。正解、正解。2割。2割なんですよ。残念。もうね、やっぱこれからね、子供をね、産もうっていう、こう、若い世代の人たちにも、うん、なんてこんなことを伝えなきゃいけないのかと思うぐらい嫌なんですけども、うん、なんとなんと実現できているというふうに、もう言えるであろうと言われる園は、この1000以上ある保育園の中でたった2割でございました。うんうん、2割って、なんでそうなっちゃうのっていうふうに、やっぱ思いますし、うんうんうん、なんかこう、子どもたちが主体であることっていうことを大切だって9割も思ってるのに、結果的には子ども主体ではなくて大人主導、さっきね一番初めに言ったみたいに、何々ちゃん、じゃあ今日はこういうの作るよっていうふうにもうゴールを先に指し示しておいて、同じゴールとか目的に向かって進んでいくっていう大人主導になっていく保育っていうのがやっぱりまだまだ8割ぐらいあるんですよ。で、まあ、これはそう、原因としてはね、やっぱり、あれなんでしょ、うん、子供一人二人育てるだけでもなかなか大変じゃないですか。でもこれが10人、うん、20人、うん、下手したら、そう、クラスによっては30人とかを先生が一人とか二人で見ます。そうするとね、みんなね。目が行かないってことか。そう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 。もうね、当然ながら、いろんな子供たちにいろんな思いがあって、みんな先生にお話聞いてほしい、うん。あ、そうか。そう。みんな聞いてて、先生、先生ってみんな言ってくれるんですよね。僕はこうだよ、私はこうだよ、とか、これ合ってる、うん、間違ってる、言っても、やっぱりね、一人の先生では見切れないんですよ。これ保育士がね、うん、本当にこうジレンマを抱える、やめていく保育士さんが多い中で、うん、こういうような
こう理想と現実の違い、やっぱり理想は子供主体で、うん、子供の一人一人にこう目を向けていろいろやっていきたいっていう思いがあるのに、もう蓋を開けたら自分の計画、立てた計画通りに子供たちを誘導したり成長させていかないと、あ、ダメっていう風にね、査定も落ちちゃうし、そうそう、問題が起きたりしてね、ダメってなっちゃうんでしょ。で、こうなってくると、やっぱり分かっていても、子供主体になりきれず、集団を動かしていくこと、あらかじめ決めた目的のために一斉に保育することが求められていきますから、なんかね、残念ですけれども、大人主体っていうのがなかなか消えないっていう。そうなんです。で、まあ、あの、それでも、たくさんね、なんかこう、子供主体こんなにできる、ことが素晴らしいことだって分かっているので、うん、何とかしたいなとは本当に思っていて、こう例えば全部毎日の時間の全ての時間を主体性というふうにね、なんかこう動かしていけなかったとしても、この時間、この自由な時間帯には子どもたちの行為を中心にやっていく、そういう時間を設けてもいいんじゃないかとかね、そう、何かの行事をするときにも今日は答えなんてないんだよ、答えはないけど自由にやろうねっていうような、うん、そういうこう教育を入れるようにして、すべての中の一部分でも動かしていこうっていうふうに取り組んでいる、そういう縁、私たちはいい縁だなっていうふうに思いますし、そういうところも実際は少しずつ増えてきてるのはありますけどね。そうですよね。今、あやさんの方からお話してた、やっぱり先生方とかその現状かな、環境の中でやっぱり難しいっていう部分と、でもその中で、まあ、どうしたらできるのかっていうことを考えながら一部分でやっていくっていう、されてる保育園さんっていうのもあるんですけど、ただもう一つ裏があって、先生たちはやっぱり一人一人子どもたちのことをと思ってるけど、運営側っていうのがあるんですよね。これは運営側にとってはその大人目線の方ですよね。どちらかというと、主体性ではなくて、運営側の方の意向、あとは見せたいというかな、そういうようなことが主体になってしまうっていうのがあるんですよね。こちらは今度反対に裏側というようになりますね、あやさんね。そうですね。なんかこう、本当はピーとかね、もやもやとかかかった方がいいような、こういう感じで、これも実例みたいなのもね、今話しちゃおうかなと思っております。これ、実際にある縁なので、あれ、これ、うちの縁かなと思われてしまうと、そう、怖いなと、あと、運営から怒られたら嫌だなと思いながら喋るんですけれども、とある大手のね、とってもいくつも縁を抱えている大手の保育会社があります。保育園が。で、ここの保育園は、まあ、いくつもある中の一つの園なんですけれども、まあ、ここをね、なんか、今、まあね、冒頭台風がね、大変だよとかいうような話してましたけれども、この毎日の保育園の生活っていうのは、こういう悪天候とかっていうのも当然イレギュラーな形で入ってくるので、何ヶ月も前に予定を立てていたことでも、悪天候によって中止せざるを得ないこともあるし、それがね、ましてや子供の危険になる可能性があれば、当然そういう現場の判断っていうのは、すごい優先されるべきことなんですよね。で、先生たちももちろんプロですから、そういうような見極め方、今日暑すぎると外遊びなんかもうダメだよとか、そういうふうに決めてます。なんだけれども、これね、残念な保育園の、まあ、組織で動いているので、何年か合同の行事があるんです。これがズバリ川遊びです。なんかもう、台風に変わってきたらね、なんかもう、ちょっとゾワッとするんですけど、なんとなんとこれも何ヶ月も前から、川遊びの行事が決まっていたわけです。そして、まあ、この縁はあちこち各地に散らばってるので、一つの川に行くのに、近い縁もあれば遠い縁もあります。そうすると、とある縁は、行くのに2時間かかるんです。2時間。しかもバスとかで行くんじゃないですよ。ちゃんとね、公共交通機関を使って、電車に子供を乗せます。2時間です。
そう、そうしたらね、全員の子供座れるわけがない。立ってる子供もいるわけですよ。なんとなんと40分ぐらいね、立たせてるんですよ、自転車の中で。そしたらね、まあ、大の大人である私も30分電車で立ってるだけでブーブー言いたくなるぐらい、そう、疲れたと言うけど、子供たちもう本当に不慣れなところで先生からね、静かにねとかね、小さなお声でねって言われながら、緊張しながら40分間立ててぐったりですよ。そしてそれでも計画通り川に川に行かねばならないのですよ。これがもうね、なんていうことでしょう。途中で帰るなんて許されない、許されない。もう参加する参加しないはないんですよね。そう、参加するならねばならない。そうですよね。ですので、もうそこまで行かなければ絶対行けないので、たどり着くまで進むという形で。で、その時には、子供たちだけじゃなくて、先生方もね、もうぐったりですよね。うん、そらそうですよね。30人とかね。そうそう。で、本当にこれは、つい最近の話なので、台風ですよ。水かさも上がってきてる中で。うんうん、危ない。そうですよね。誰が聞いても危ないと思われると思うんですけれども、そこに入ったんですよね、あやさん。そうなんです。川にヘトヘトになった先生と子供連れて行かれる。そうすると合同だからね、あっちこっちの園ですでに来てるけど、中には、これ入るんですかと、こう、ちょっと一歩も二歩も引いてる先生方もいるわけですよ。ところがどっこい。入るんですよ。で、そのね、入る理由が、もう言っちゃいますね。はい。言っちゃってください。いいですか言って。はい。画像が欲しい。え？絵が欲しい。絵が欲しいんですよ。絵が欲しい。こういうことをやったよという、こう、それが。それ、リオさんたち、エリさん聞いてどう思います？いやー、もう、ありえないというか、理由がそれって聞くとちょっとなんかね。で、子供たちだって、全然考えられてない、その、ね、子供たちって、やっぱりこう、プールとかも入りたいから、わーって言って入るのであって、もう、なので、ヘトヘトなので、本日のテーマの、子供の主体性の保育、うん、忘れてきっていう。そうですね。ハテナマークがいっぱいついてくると思うんですよね。すごい。で、これって。なんかもう企業は本当ね、なんだろう、こう、とってもいいことは歌ってるんですよ。子供がそのチャレンジする心だったり、この川遊びもメッセージとしては、その卒園してもね、大きくなっても、そこで乗り越えた経験をなんていうような、すごく、聞こえのいい、大人にとってもすごい素敵な、大義名分はありました。すごい言葉が思い浮かばれたんだなと。そうですよね。言葉をね。でも、入りますかと、そんな、増量された水かさを見て。危ないですね。コメントも来てますけど、石川さんから、いくつかプランを立てないと危ねえというね。うわやばいよね。本当さ、みんなそう思う。もうね、もう皆さんの意見聞きたいですよね、あやさんね。本当、もうみんな言ってやりたい大きな声。だって本当に一人の自分の子供見るだけでも、川とか今こうやっぱ水難事故とか今年結構多かった。多いですよ。多いですか。で、自分の子供見るだけでも危ないのに、それを一人の先生で一体もう何人の子をこう、二つの目で見ないといけないんだろうと思ったら、そんな水かさ増えている時期に、そうなんですよ。危ないと。ね、高尾さんも誰のためのプランなのかねっていうのを送りました。そうです、そうです。そうです、そうです。もう主体性が運営、運営側のためのそうです。来年度の生徒募集のための。そうです、そうです。本当になんか、もうね、結局のところ、なんかこう、そこで、子供たちが怪我をしなかったからセーフみたいな保育って、ちょっと何のためにそれやってるのっていうところです。トラウマにもなるし、2時間もかけてね、なんかこう、行っ
って喉が渇いたとかトイレ行きたいとか、うん、なかなか言えない可能性の出てきた中で、うん、すごい疲れてそれ行くんだって、うん、国はね、うん、あの保育指針で子ども主体制にしなさい、うん、それが国の考えでした、うん、で現場の子先生たちの考えも主体制実現したい、うん、そうでもじゃあ、うんね、運営企業や会社組織はって言ったら、うん、絵が撮りたいと。その絵が撮りたいもん。なるのって。そうですね。じゃあ、あやさん、興奮してましたけれども、はい、そろそろ時間になりますので、はい、今月の重要なポイント。ポイント。はい。はい。こちらの方は、もう、じゃあ私言いましょうかね。言っちゃってください。にしちゃっていいですか？言っちゃってください。はい。じゃあ今週の、今月の重要ポイントは、現場の声、受け止めろ。まさによろしいでしょうか。本当にその通りです、ね、その通りはい、では月刊保育ワールドではコメントをお待ちしておりますので今日のテーマに沿って、私はこう思いますとかもうこういう気持ちですっていうのね、これはスターワールドチャンネルの方に送っていただければと思いますので、はい、こちらの方のコメントもお待ちしております。また子育ての お悩みなども受け付けておりますので、そちらの方も、お待ちしておりますので、どんどん送ってください。ここまでのお相手は、未来プラス社の松本と、あやさんでした。はい。じゃあ、引き続き、スターワールドチャンネルをお楽しみください。では、今月はここまで。ありがとうございます。ありがとうございます。嵐のように去っていく。嵐のように。はい。はい。います。いやいや、もうね、言い足りないよね。恐ろしい現実を知って、びっくり。なんか問題が例えば起きた場合。うん、ねえ、誰が責任を。責任を。もうさらにね、本当にさっき言えなかった裏話とかもあって、だからその運営が結局園の先生たちを守ってくれればね、まだしも言うこと聞かなかったら守んないよって言うんですよ。言うこと聞かないとって、子供命かかってんのに何それみたいな。だからなんか、本当にあの置き去り事件とかね、なんか熱中症がどうのこうのとかあるけど、ああなった時に、なんかあの、経営者側が、こう、ちょっと、なんか自分たちが、あの、当事者じゃないみたいな、なんか、他人目線みたいな感じでね、半笑いみたいな感じで、記者会見で謝ったりとかしてるの見てて。ありましたね。そうそう。うわぁ、みたいな。現場の先生とね、バラバラになっちゃってるんですよ。私のせいじゃないから、みたいな、この。ね、この絵もう潰れちゃうねなんて言って、なんか、いやいやいや、潰れるだけだったら、子供が偉い目に遭ってるのよっていう、本当にそこが。ね、だからちょっとね、びっくりしましたけど。そうだね。これは。一でもこれなのね。そうですね。一部分なんですよね。話したのところで、ね、で私たちの中にはもっとたくさんあるんですけども、いっぱいあるんですけど、ただ皆さんね、知らない方多いので、保育のところでこうなんですよっていう。はい、うん、あ始まりますね。はい、じゃあ後半頑張ってください。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。スターワールドチャンネル。はい。今日もじゃあ後半のコーナー行きたいと思います。ヤンキチさんが、うん、あ、メールをくださってたね。はい。メールの方届いてるので、読んじゃって大丈夫。あ、じゃあ先に、はい。お願いします。お願いします。はい。皆さんこんばんは、ヤンキチです。エリちゃんの映画コーナーに関しての、メールメッセージなんですが、本日のおすすめは古めの名作を、張り込みという1987年のアメリカのコメディアンアクションの映画となっていまして、はい、出演がリチャード・ドレイスフェス、エミリオ・エステペス、マデリーン・スデュ、うん、漫才コンビのような刑事2人が犯人が現れるであろう恋人マリアのお家を張り込むが、そのマリアに一目惚れの傑作ですと
メッセージいただいてます。これは、張り込み調べると日本のやつも出てきますけど、日本バージョンもできてるんかな。スピークアウト。日本、まあ、でも違いますね。多分松本清張だから日本のやつは違うかもしれないですけど。結構古めの。1900何年って言ってました？ 80?87 です。生まれてないな。生まれてない。生まれてない。生まれてないな。あ、高場さん、吉祥寺パルコにてチャップリンの特集やってる。ああ、結構、そう、チャップリン面白いですよね。ね、古い、そういうのも、生まれてないんだ。チャップリンも私も好きですよ。張り込みちょっと見てみよう。見れるのかな、でもコピーので。確かに。誰か、あるんかな。ビデオテープ、DVD 化されてるんですかね。ビデオテープ。あ、確かに。あ、そうか。そうなんだろう。その時代ビデオテープやもんね。でも、なんかこう、されてんじゃない ?DVD に。DVD 化されてるのがちょっと探してみます。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。はい。ということで、私の今週のおすすめ映画のコーナーなんですけども、はい、今週はですね、画像出ますかね。はい。はい。もう、インパクトのある。これ、リオさん知ってます？知らない。君たちはどう生きるか。これ、ジブリなんですよ。ジブリなんよね。なんかこう、はい、宮崎駿。ジブリの最新作で。最新作なんや。はい。これのもう、始まる、公開される前、一切 CM もやってないし、見てないなぁと思ったお知らせみたいなこと一切してないんですよね。だから知らないな。で、いきなり映画が始まって、もう興行収入を千と千尋を抜くっていう。すごすごいですよね。だから前情報全く私も知らないで、でしかもそのネタバレをあまりしないでくださいみたいになってて、ネタバレがほぼ出てこない。今はもう出てくるかもしれないですけど、あんまり SNS 上にもネタバレっていうネタバレはない状態で、だからどんな話かもわからず見に行ったんですけど。じゃあ こういう場合ってどこで知るん、その、この映画がやるっていうことを。公開しました公開しますっていうのは SNS にも上がるし、ジブリの好きな人とかはわかる。分かってる情報。だけどその CM でこういうお話です、予告編がこういうものですみたいなのは全くない。だから予告編がないんですよね、まず。なるほどね。だからもうこの映像、画像しか分かんない。この鳥の画像。鳥なのか何なのかみたいな。画像。そこ鳥なのかなっていう。そう。アオサギっていう出てくるんですけど。そう。まあ、だからね、このネタバレはちょっとできないんですけど、前情報なしで見に行ってほしいなっていうのは一個ありますね。あとキャストがめちゃくちゃ豪華です。キャストってか、声優陣が。声優さん。めちゃくちゃ豪華で。だからその前情報が何もないから、私が見に行った時にはまだ、声優さんも誰が出てるかは知らないで、見に行ってて、最後のこれ流れてくるので最後のエンドロールで、あ、この人だったんだ、この人だったんだ、みたいな感じで、気づく。あと気づかない人もいましたね。分かんなかった。違和感というか、その何もこの人だとかいうのをなく見てるから、何もこの人だみたいな、この人の声だみたいなのもなく見れた。そういうのもあるので、もうキャスター発表されてますけど、すごいおすすめなので見てください。これちなみに宮崎駿さんも、理解はしてないらしいです、作品のことを。どういうこと作者も理解はしてない。深読みみたいに、深く読んでいこうと思うと、多分すごいいろんなところが困ってて難しくなるんですけど、何回も見れそうな。そう、で普通に面白かったです。はい。なので、一回、また見た人がいたらお話できたらなと思ってるので、君たちはどう生きるか、見てみてください。はい。コメントも作っておいてかいって。そうね。面白いですよね。なんか。そう、でもジブリってなんか考察する人がすごいいっぱいいるから。そうやね。こういう考察なんじゃないかみたいな。いろんな上がってるもんね、こう見るとね。自分なりのね、考察を作るのも面白いのかなと。確かに。思います。はい。
はい、という感じでね、映画のコーナーはこれで今日は終わりにしたいと思います。はい、ありがとうございます。はい。ということで、テーマに行きたいなと思うんですけど、うん、今日のテーマはですね、ドラえもん。お、ドラえもん皆さん、見たことありますかね、うん、みんな大好きでしょ、みんな大好きですかね。国民アニメですね。国民的アニメ。ドラえもん、なんかちょっと初心に帰ってじゃないんですけど、友達と話してて、うん、なるほど、なんか意外とこう、このテーマって話せるなと思った内容だったんですけど、うん、ドラえもんは話題になるよね。そう。もし実在したら、うん、何の道具をお願いしますかっていうのをテーマに。いや、もうそんなもんいっぱいある。いっぱいありますからね。いっぱいありますから、その。いっぱいあるよ。なんかでも、その道具にする理由とともになんかお話できたらなと思います。あ、高間さんはどこでもドア。ねえ、どこでもドア、確かに。迷うよね。私、アンキパン。ああ。うんうんうん。ああ、アンキパン食べて何する、何覚えるんですか。もうなんか資格取りまくるよね。ああ。資格か。そう。いっぱい資格取りまくって。勉強せんでもこれ食べて覚えれるから。まあ確かにね。確かに。アンキパンってずっと覚えてられるんですかね。うん、あ、その日だけなんかな、やばいな、どうなんですかね。そう、なんかすごい、その現実的なところ考えたことないけど。確かに、その放送は見たことないかもしれん。でも全部覚えられてるとしたら、すんごい頭パンパンになりそうですよね。そうか。確かに。確かに。私は、どこでもドアと、うん、翻訳と翻訳。え、急に2つ言ってるやん。2つです。二つ言ってもらった感じだ。それ一つって言ってないですよ。ドラえもん実在してたら何をお願いしますか、だから。私はどこでもドアと翻訳こんにゃくを。翻訳こんにゃく。翻訳言語が翻訳食べたら、うん、その言語が喋れるっていう。おお。もうだからどこでもドアで世界中旅しますね。あ、確かに。ほんまや。で、翻訳こんにゃく食べて。賢い。めっちゃ賢い。どこでも行けるっていう。めっちゃ現実的に考えるんですけど。はい、めっちゃ本格的に考えてる、うん。石ころさんももしもボックス一択らしいです。なんでですかね、この理由は。高尾さんは沖縄との行き来をたくさんしたいから、どこでもドア、うん。ああ、なるほどね。お、ワッフル坊やさんも、うん、もしもボックス。何もしもボックスって。なんか、電話があって、うん、もしも何々だったらみたいなのを電話で言ったらその世界になるみたいなやつだったと思う。すごい。ワッフル坊やさんがドラえもんの世界は超親族らしいですね。ドラえもんの世界がってことですか？どういうこと？のび太とかが、のび太たちが超親族なの？背が高いってこと？どういうことですかね。ね。もしもボックスなら全部叶えれるさね。ああ、まあ、ね、もしも何々だったら。そうか。確かに。これも戻っちゃわないのかな？普通の現実に一定の時間経ったら戻りません？永遠に、ね。元の世界が。そう。重要なのは実在したらですからね、ドラえもんが。どうやって戻ったらいいの？アニメの世界じゃなくてでしょ。あ、アンキパンはトイレさえ入らなければ、覚え続けられる。あ、そうなんや。なるほど、ね。本当ですか、これ。本当に？あ、ワッフルバさん、また電話かけないと戻らない。あ、じゃあ、もしも何々だったらっていうのを戻すって言わないと戻らないってことですね。うん、なるほどね。じゃあ、ずっとそこの世界におるってことか。ドラえもんは二等身だけど、現実版ドラえもんが二等身だったらどうする？しかも、これも渋め。ちょっと嫌かもしれないですね。可愛さがなくなるよね。可愛さが。可愛い方がいいかもしれない。ずんぐりむっくりやから可愛いっていうのがあるのに、こうシュッとしたら、シュッとしたらね。ちょっとね、嫌ですね。
確かに。石ころさん、石ころ帽子かなって密かに思ってました。あ、そういう道具もあるんだ。石ころ帽子ってなんだ？そういう道具があるんかな。なんかみんな詳しいな。皆さん詳しいですね。私はあの、スモールライトやったっけ？あの、ちっちゃくなったり、大きくなったりするの。はいはい、あの、ちっちゃくなってみて、こう、ちっちゃい世界にこう行ってみたいな、こう、なんか、穴とか入って。でも、ビッグライトで戻ってくるんですよね。そう、そうそうそう、そう。あれ奪われたら大変なことになるけど。うん、戻れない。戻れない。カレンちゃんはどんな、道具が私今一生懸命調べてて調べてたんや調べてなるほど、でも全部ちょっと言われちゃったのでちょっと別のを探してみたんですけど、なるほど。なんか畑のレストランっていうなんか大根みたいな、開けたら自分の好きな食べ物が絶対に出てくるみたいな、なんか一応映画か何かにもあったんですよ、ドラえもんの。それがめっちゃいいよ。めっちゃいいですよね。食べ物が出てくるんですよ。食べ物が出てくるやつ。ですですです。確かにこれいいですね。めっちゃいい。欲しいですね、多分。あ、石ころ帽子。石ころ帽子は、うん、姿と存在感がほぼなくなる。うんうんうん、あ、透明人間っぽい感じ。なるほどね。重たくないんかな、こう。あ、石ころやから、あれか、カニ。自分はそんな重くなんないんじゃないですか。あ、ドラえもんの声優さんね。うん。あ、大山信代さん派か、今の方か。今のドラえもんの、今のドラえもんをあんまり何回かしか見たことがないかもしれん。なんか結構声が高くなったんかな、なんか、うーん、なあ、まあなんか、ね、イメージするのは大山さんの、うん、のあれでちっちゃい頃育ってきてたから、うん、が強いかなと思いますけど、ね、声も甲高い方ね。うん、ね、タケコプター乗れたら乗りたい、あれって、あれってどういうことって思わん？こうあれ帽子、え、頭にあれついて、なんかこう現実的に考えたらすごい首持ってかれちゃうからっていうのは一回考えたことがある。いやですよね。怖い。なんかもうあの何の装備もしてないあの頭、うん、ね、こうあれだけでこう首が、顔だって顔で全重心体重とかを全部持って帰れると思ったら首死んじゃいますよね。すごいあれ現実で考えたらマジでそう怖い。そう、羽も小さいし無理よねと。いや本当に。あれは本当に現実的に考えたことがある。こう首持ってたら、うん、顔取れんちゃうかな、うん、そう、顔取れるし重いし絶対苦しいです。だってあのアンパンマンみたいに飛んでないやん、こうやっぱ体がやっぱ下に、うん、マントじゃないから、こう、うん、でこういう感じで飛んでるか、うん、なんかで肩とかにつけても行ってくれるならまだいいけど。あ、そう、確かにね、ここにも、ね、頭っていうのがなんかどこで止まるかわからんしね。うん。恐ろしいね。あれね、エネルギー切れたら起きますからね。電池切れありますから。電池切れ変わるんだったら、どこでもドアでいいかなと思いますね。確かに。どこでもドアがやっぱ一番いいんじゃないか。だってどこでも行けるんですよね。うん、ね、むしろそれこそ空の上とか言ったらそこに行けるわけじゃないですか。うん、そうそう、雲に乗りたいとか言ったらね。ってなったらタケコプターのあれしてるわけじゃなくて。タケコプター。うん、タケコプターいらない。ドラえもんのね、一番大事そうな
ログですけど。ちょっと、毎回出てくるもんね、タケコプター結構。毎回、歌にも入ってますから、ね。タケコプター言ってますから。いらないとか言ってやつ。うん、ああ、確かに、ドアも持ち運びたい。ああ、そうか。あのポケットがないとね。確かに。確かに。もう家にずっと設置してるしかないっていう。確かに。実用的なのはスモールライトかな。全部小さくしたら持ち運び。ああ、そんまや、楽だし、引っ越しも楽。確かに。あ、そういう考え方なかった。確かに。本当だ。確かに。カゴに全部入れて、家のもの。でも絶対ビッグライトがセットで必要になります、ね、確かに。だってあれちっちゃくしたらあのスモールライトもちっちゃくなるってことやろ。そうですね。どっか行ってしまいそう。なくした時の悲壮感大変ですよ。そう。どうしよう。戻せない。面白い。ドアピンク以外が欲しいから確かに部屋のインテリアのね一部になるとしたら、ね、確かにピンクはね、うん、ちょっとインパクト、ね、ピンク目立ちますからね。面白い。部分的にハゲそうっていうコメントもちょっとさっき積もりそうだったようであれなんですけど、タケコプターの話ですね。タケコプターから部分的に確かに、毎回同じところに、ね、ここに、ね、毎回同じところにすると。髪の毛だからね。いろんなとこにせんとね、やっぱ毎回同じとこにしたら、うん、そこが減っていく、ね、減っていってしまうんじゃないか。道具ってどんどん更新されてるんですよね。今じゃあもう、あ、そうか。なんか新しいアニメで。でもそうじゃないと、な、話が、うん、同じのまた出てきたら、またそれかよ、みたいな。ねえ。だってあれ何、ポケットのこと何て言うんだっけ？四次元ポケット。四次元。あ、そうか。あれって中こう浮いてるんやもんな、こう、なんか、ポケットの中入るときあれ。うん。ほら、いっぱい増えてってくれんと。ねえ。でもそうなってくるとジェネレーションギャップみたいになってくるんでしょうね。もう確かに。それこそタケコプター古いよみたいな。今は違うよみたいな。竹じゃないよみたいな。ドローンだよみたいな。ドアとかでもなくなってくる可能性ありますよね。確かに、なんかもう自動でこう開くね。はい、ということでね、まあ、ドラえもんも今後もね。はい、ということで、一旦 CM に行きたいと思います。はい。CM 明けは、ありそうなドラえもんアイテムを、ドラえもんのモノマネで言ってね、うん、AD。ちょっと、ありそうなっていうのが難しいです。そこの部分助けて。ありそうなって、っていう部分助けてほしいな。あっくまさん、あ、コメントありがとうございます。タケコプター、実用したら自分が回るらしい。おー、あ、自分が回るか。危ない。確かに。目が。確かに。実用、本当にあったら面白いけど。見てみたいけど。あるやつで言って、えいちゃん。なんだろう。てか、ドラえもんのモノマネしたことないんですけど。なんだろうとか言ってるけど、ドラえもんのモノマネしたことないよ。あ、もうなんか定番の、こう、大山信代さんの方のドラえもん。いや、無理だ。声が違いすぎますよ。声が違いすぎるでしょ。卵？ああ、面白い。私、得意じゃないんですよね、そもそも。モノマネは難しいよね、確かに。モノマネ難しいし、ドラえもんってなんかまた。思いのまま地図、自分の描いた世界が作れる地図という道具。三代目ドラえもんやるつもりで、あ声優のね、仕事来るかもしれんと言うてる。いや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 。
ールドチャンネル。てれれれってれー、どこでも踊ろう。おお、うまいやうまいや、いや、なってないでしょ。いや、なんか今想像したり、想像してたよりかはうまかったよ。そこから言ってくれんやと思ってのってれれからヤンキチさんからも、いつの間にかエリちゃんモノマネの達人になってないんですよ。なってないのよ。できるじゃないかって、石黒さんからも。ねえ、私もびっくりしたよ。できるじゃないかと。エリエモン言われて。ワッフルメイさん、ドラエリちゃん言ってますけど。ドラエリちゃんかわいい。ドラエリちゃん確かに可愛い。エリエモン強そうだ。エリエモンちょっと可愛くないな。はい、ということで、はい、はい、ではね、最後はクイズをして今週も終わりたいと思いますが、はい、はい、では早速第1問目いきたいと思います。はい、10円玉の表はどっち、10円玉の表はどっちでしょうか。ちょっとね、1番、年号がある方。2番、年号がない方。3番、どちらも表。はい。10円玉の表はどっち？ 1 番、年号がある方。2番、年号がない方。3番、どちらも表。ない方。あの、細いところって、あの、口。石黒さん、あの、口のこと言ってますか？どちらも表でありたい。1番、2番、3番。お。カレンちゃん1番で、エリちゃん2番。お、はい、分かれてるね。いいね。はい。では、正解いきたいと思いますが、正解は2番。エリちゃん正解です。年号がない方で。法律上は10円玉の表裏は決まっていません。しかし、お金を作る造幣局では、作業上の必要性から、年号のある方を、裏。年号がない方を表としています。だそうです。はい。では、2問目、いきたいと思います。ラーメンを一番食べている都道府県はどこでしょう？ラーメンを一番食べている都道府県はどこ？ 1 番、新潟県。2番、山形県。3番、福岡県。はい。ラーメンを一番食べている都道府県はどこでしょう？ 1 番、新潟県。2番、山形県。3番、福岡県。かりんちゃんもえりちゃんも3番。お、3番が多いですね。はい。3番が多いです。3番でいいんでしょうか？皆さん3番ですが、3番でいいんでしょうか？いいんですね。いいんですね。あ、タミさん2番。お、4番沖縄と、沖縄大好きさん。沖縄大好きさん。だから、まあ、やっぱ沖縄出してきた。沖縄を。では、正解いきたいと思いますが、正解は、タミさん正解2番です。山形県だそうです。2021年は新潟がラーメン消費量1位でしたが、2022年には山形が1位に。1世帯あたりのラーメン消費額が8年連続日本一だった山形県が2年ぶりに王者に返り咲きました。ということで、山形らしいです。はい。では、ね、びっくり。私も福岡。イメージなかった。パッて思い浮かんだ福岡だったんで、3番福岡に来たんですけどね。ありがとうございます、皆さん。はい。では、まあまた来た。3問目。3問目いきたいと思います。はい、1日に吐く空気、呼吸の吐く空気で、何個の風船を膨らませれるでしょうか？ 1 番、100個。2番、1000個。3番、1万個。1日に吐く空気で何個の風船を膨らませれる？ 1 番100個、2番1000個、3番1万個。お、カレンちゃん、エリちゃん、2番。はい。人による。人による100。確かに。確かにね。それを言われたらね。1
1番、2番、はい。はい。難しいのが来たと、シーカーさん。はい。1日に吐く空気で何個の風船を膨らませれる？1番100個、2番1000個、3番1万個。はい。では、正解いきたいと思います。正解は3番の1万個で、大人で毎日1万個もの風船を膨らませる量の空気を吐いているそうです。ということで、今週のクイズはここまで。ということで、あとはエリちゃん、はい、よろしくお願いします。はい。今週もたくさんコメントありがとうございました。はい、来週も土曜日17時からのスターワールドチャンネルよろしくお願いします。皆さんまた来週、ほんま、おきに。おきに。またお願いします。